まもなく終点三島です。出口は右側、本番線に到着です。電車到着の際、常に電話マップでご注意ください。乗り換えのご案内いたします。新幹線上り方面、小玉号東京行き、12時27分。乗り場6番線です。新幹線下り方面、小玉号名古屋行き、12時22分。乗り場5番線です。伊豆箱根鉄道ご利用のお客様はお切り替えです。We are stopping at Mishima Terminal. Please change train to the Shinkansen and Izakure Tetsu Line. この列車は終点三島駅到着後、折り返し、下り列車となります。お乗り間違いのないようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。まもなく終点三島に到着です。出口は右側です。車内にお忘れ物なさいませんようご注意ください。ドアから手を離してお待ちください。